人で入ります。いやー、美味しそうですね。冬にはもうほぼ毎日食べたいような朝ですね。はい、こんにちは、シェフのファビオです。今日は白子のペペロンチーノを作っていきます。はい、それでは材料紹介です。リングイーネ、白子、ニンニク、唐辛子、イタリアンパセリ、キユーズ、アユの魚醤です。はい、それでは今日はペペロンチーノシリーズってことで、季節的にも白子を使ったペペロンチーノを作っていくんですけど、これがですねもう本当にたまんないほど美味しいので、これから最初は白子の下処理からやっていきます。では早速白子を掃除していくんですけど、これは一般的な、まだらの白子ですね。でまずこれもスーパーで買ってきたやつなんですけど、スーパーで買ってきたらまずはこのボウルに水を張って、できれば氷入れた状態で約 1% の塩入れた中にこう白子をつけとくんですよ。そうすると白子ってやっぱ独特の臭みがあるので、それを抜くって意味で1時間ぐらいつけとく。そうするとある程度こう匂いが抜けるので、水替えながらとかが一番いいやり方ですね。で白子ってこう持つとですね、一つの塊に大体なってるんですよ。でこの塊の何を取らなきゃいけないかっていうと、これ表面ですね。これを裏返すとここに硬い筋がいっぱいあります。これもすぐわかるんですけど、こう筋を掴むとこういう状態ですね。でこの硬い筋だけ外していきます。でこれ外し方は包丁で外すとかもあるんですけど、僕が一番やってておすすめなのはハサミです。でハサミでこの裏返しにして筋を掴む。で掴んだところを、そしたらこの白子が下に行くので、この上にあるこの硬い筋だけハサミ入れていく、チョキチョキするっていう感じですね。でこれもそんなにだから難しくないです。この硬い筋さえ取ればいいので、あとはちょっと神経質な方はかなりこうちょくちょくやっちゃうんですけど、そうするとですね白子バラバラになりすぎるので、この硬い筋だけ取ってあれば問題ないです。で出っ張ってるちょっと出てるところだけハサミ入れてあげる。でこんな感じです。で硬い筋が取れたら、あとはだいたい食べやすい大きさにしたいの でこの白子の身を割らないように、このちっちゃい筋はあるので筋を切るようにする。そうするとうまくいきます。この間を切る。そうするとこう一つの塊になるので、この状態にします。でこれから白子を下茹でしていくんですけど、この鍋の水に対してだいたい 2% ぐらいの強めの塩を入れて、ここでパスタと同じで味付けをしながら茹でてあげるっていう意味で、これ白子を茹でる意味は、その生のままだと白子って大体アニサキスが入ってるので、そのアニサキスを死滅させるって意味と、やっぱ下茹でした方がプリッとするので、いい感じの温度帯で茹でていきます。でこの中の温度が大体理想が70度から80度ぐらいの間で、60度でアニサキスが死んで、でいい感じにプリプリにするっていう感じです。であとはさらにこの白子の臭みとかを取るのに、ちょっと白ワインとか、僕今日は日本酒入れるんですけど、ドリンク飲む時とか白ワイン飲むんだったら、その飲むやつこの中に入れちゃって大丈夫です。で今日は日本酒入れて、で今鍋の中が70度75度ぐらいなので、この中に白子を入れていきます。で入れる時間はだいたい2、3分ぐらい入れて、だから茹でるというよりは白子を泳がしてあげるイメージですね。だから火は今つけてなくて、でちょっとこのコロコロさせながら白子を茹でます。こうするとですね、さらに白子のぬめりだったりとか汚れもこう一緒に取れるので、沸騰したお湯の中でさっとやってもいいんですけど、やっぱプリプリな状態が白子って一番いいと思うので、70度から80度で泳がしてあげるっていう仕事をします。で白子が 2、3分これボイルできたので、見てください、このプルプル感です。もうこれはですね、白子ポン酢とかにしたら最高ですよ。でこれを一回ペーパーでしっかり水分を拭き取っていきます。で今水分を拭いた白子を入れて、でここにですね、キユズ、今ちょうど冬なのでキユズの皮の香りで、これと柔らかい香りのオリーブオイルで、これで白子を
このマリネすることによってもう臭みとかがもう皆無のすごいいい香りの白子がこれでできたので、最後にこれはパスタの上にのせるような感じにしていきます。でこれであのパスタとして仕上げにのせていくんですけど、もう普通に醤油とかポン酢とかやったら美味しいので、ちょっと今日多めにやってます。でこの状態でパスタソースを作っていきます。ニンニクは中の芯取ってみじん切りにします。あとはまあパセリは適当に刻んでおきます。で今日はちょっと和よりのベースなので、まあ、パセリがなかったら蜜葉とかでも美味しいと思います。あと柚子はちょっと果汁少しだけ使っていきたいので切っておいて、はい、これ材料カット終わったのでソースを作っていきます。ではニンニクと唐辛子を加えて、でアリオーリオのベースを作っていきます。で加熱していきます。で今ニンニクのいい香りが立ってフツフツしてきたので、そしたらあの麺を茹でていくんですけど、今日はですね、まあ、アーリオオーリオのパスタなんですけど、使っていくのが白子ってことで魚介なので、魚介はやっぱりあのリングイネが相性がいいので、リングイネを茹でていきます。はい、それではニンニクが軽く色づいてきたので、ここで今日はアサリだし入ります。これはあのアサリだしなかったらあのゆで汁でやっても大丈夫なんですけど、ゆで汁でやる場合はあの旨味がちょっと足りない場合があるので、そういう時はちょっとめんつゆ入れたりとか魚醤入れたりとか、そこで調整してみてください。で今日このアサリだしを入れたこの考え方なんですけど、これは基本的なレストランでやられる考え方で、今日はこの魚介の白子のパスタなので、まあ、例えばですけど他のまあ魚の切り身でも何でもパスタにするとき、アリオーリオベースにするときですね、同じ属性のお出汁とかを入れると本当に相性が良くなるので、なので今日はアサリ出汁を入れるって感じですね。まあアサリでやったらもう最高に美味しいんですけど、全然あの茹で汁とかやっても十分美味しいです。で沸いたら一回ベース味見して、でかなり繊細な出汁だったので、ちょっと魚醤の旨味をちょっとだけ加えて、あとは柚子の香りも欲しいので、ちょっとだけ柚子果汁も軽く絞る。でこれちょっと麺の茹で上がりを待ちます。それではもう間もなく茹で上がりなので、ちょっと火をつけて、で麺が湯がったので合わせていきます。で今日はあのこのアサリ出汁が入ってるってこともあって、この出汁の旨味を麺にしっかり吸わせたいので、麺はちょっと30秒前ぐらいに気持ち固めに茹でてます。でソースもこれ今汁気多い状態なんですね。でこれに麺を入れる。そしてこれでまああと1分ぐらい炊くといい感じになるので、ここから炊いていきます。でイタリアンパセリが入ります。いやー美味しそうですね。これはもう冬にはもうほぼ毎日食べたいようなパスタですね。はい、それでは今1分炊いたところなんですけど、今表面水分がほぼなくなった状態で、最後に火止めます。止めて最後にこう混ぜることによってこうとろみが乗ってくるの でここまで来たら、盛り付け入ります。白子のペペロンチーノ完成です。はい、いただきます。いやーこれはやばいですね。うん、もう白子のクリーミーさとこのアリオーリオの組み合わせ本当に最高ですね。やばい美味しいです。で白子は個人的にもあの大好きな食材なので、毎年あの冬になってきたら白子の料理ってすんごい作るんですけど、
まあ、僕が大好きなのが白子ポン酢で、まあ、他にも揚げたりとか煮たりとか焼いたりとかいろいろあると思うので、皆さんの好きなあの白子の調理法よかったら教えてください。はい、ごちそうさまです。この白子のパスタなんですけど、ペペロンチーノシリーズの最高傑作になっているので、よかったら作ってみてください。はい、いつもコメントありがとうございます。楽しみに拝見させていただいてます。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。